に合わないかもしれないねってこと。ああいう感じだ。これ歩きやすい。あと4分。間に合わんか。間に合わんかね。全然間に合うじゃん。あと3分。どこ乗る？ここでいい？いいよ。よいしょ。なんでよかった。シートバックするってこと？今度バックしてまた戻る。だからシートこっちにできるやん。だからさ、
バックするってこと？あれ？あ、ここガチャになるんだな。絶対前の上だね。帰りはボックスシートじゃない。帰りボックスじゃないと。もうカーブがあって消えとったもん。いや、こっちの手しか一個取れんかったんでさ。そう。向こうほとんど山ばっかなんだよ。なんとなくこう書いてあるじゃん。あれだ。俺は走った方が早いんじゃないかな。絶対この少しね、こう電車にかかるぐらいの。ここってさ、食堂みたいなのないの？食堂みたいなのないの？あったっけ？
動車はそういうのがいいかもしれないね。電車とかいっぱいいるじゃん。こっち先こっち行くんじゃ。一回中央の方行かなかったから左側の方行ってあんま橋を渡らなかった。はい、駅に到着。わかんない。お帰りなさいい感じ、いい感じ。またこの駅もいい感じだね。何？人がいっぱいいる前から取れないんじゃない？カットしちゃうよ。無理だよもう。だって階段なってるリーダー。めっちゃ冷たい。綺麗だね。いいよね。いい。めっちゃ冷たい。冷たい。今カラ電車行ったら何なったのは警笛鳴らせて向こうの方でこれがあれなの？なんか自動もっと近くあったっけ？どこはにってどういうことよ？バカにされるわ。線の上行ける？うん、手かな。上から取る分にはいいら。そうだよ。アスナロのどこのこんなの。
こういうことだ。ここ線路の上を。うん。ここは禁止だね。知ってるよ。撮影するはいいだ。ここは禁止だね。歩かへんじゃん。撮影スポットに行かなくてね。通ったらってこと？動いてる、本当に。見てね。もういいか。車両が1個7台あるんだね。そうだ、人の線があるもん。そこが駅だよ。あ、まだ先か。違うことね。あ、そういうことか。斜めになっちゃったよ。そう。予定より2分早かった。切れてるわ。もっと上だったな。